飯能市役所インフォメーションをお送りします。7月9日日曜日は任期満了に伴う飯能市長選挙の投票日です。飯能の市政を決める大切な選挙です。お忘れなく投票にお出かけください。投票日に次の理由で投票できない方は期日前投票または不在者投票ができます。仕事や冠婚葬祭、病気や怪我などの際は期日前投票をお願いします。期日前投票は7月3日月曜日から8日土曜日までの6日間、飯能市役所1階101会議室で朝8時30分から20時まで受け付けています。平日のお仕事帰りでも20時までにお越しいただければ投票できます。投票日に都合がつかない方は期日前投票をご利用ください。投票所入場券はお持ちいただくと受付がスムーズですが、お持ちでなくても投票ができます。投票所入場券を忘れてしまった場合は受付時にその旨をお伝えください。また期日前投票をする方は宣誓書の提出が必要になります。投票所に用紙を用意していますので受付前にご記入ください。投票日当日に遠隔地に滞在している方、病院や施設などに入院入所中の方、障害者手帳をお持ちで障害の程度が該当する方は不在者投票を利用することができます。飯能市長選挙については飯能市選挙管理委員会へお問い合わせください。7月1日から0歳児おむつ無償化事業赤ちゃんスマイルが始まります。市指定の取扱店で赤ちゃんスマイルクーポン券が利用できます。ぜひご活用ください。7月1日から市内在住の昨年8月以降に生まれた0歳児を対象に乳児用紙おむつや布おむつに加え、おむつカバー、お尻拭き、粉ミルクにも使える赤ちゃんスマイルクーポン券を支給します。クーポン券は年額計5万円分を出産直後、乳児健診、生後8ヶ月の3回に分けて配布し、受け取る機会の一つとして0歳児向けに身長や体重などを測る8ヶ月計測会を新設しました。市内の指定店舗で使用可能で、有効期間は1歳になる月の前月までです。1枚1000円のクーポン券でお釣りは出ませんが、平均的な紙おむつが年間3150枚程度購入可能となります。赤ちゃんの健やかな成長を願い、子育てを応援する気持ちを込めて実施する事業です。積極的にご活用ください。現時点での市指定取扱店は次の店舗です。今後、女性と子どもに優しい街づくりを進めるため、さらに市内で乳児用の紙おむつ、布おむつ、おむつカバー、お尻拭き、粉ミルクを販売している店舗を対象に、赤ちゃんスマイルクーポン券の指定取扱店を募集します。ご協力いただける際は、子育て支援課へご連絡ください。支給時期や指定取扱店などの事業に関する情報は、随時ホームページや飯能市のご当地アプリなどでお知らせします。0歳児おむつ無償化事業に関するお問い合わせは、子育て支援課へお願いします。飯能市で一緒に働いてくださる職員を募集します。平成30年度も幅広い年齢層で募集していますので、飯能市に興味があり、市民の皆様のために働きたい方は、ぜひご応募ください。募集職種は、事務職、学芸員、保健師、保育士、技術職、土木、電気、機械の7職種です。事務職の募集概要は次の通りです。
学芸員の募集概要は次の通りです。保健師の募集概要は次の通りです。保育士の募集概要は次の通りです。技術職・土木の募集概要は次の通りです。技術職・電気の募集概要は次の通りです。技術職・機械の募集概要は次の通りです。試験受付は7月27日木曜日、28日金曜日、29日土曜日で、時間は9時から16時です。受付場所は飯能市役所本庁舎別館2階会議室です。申込書受付時に面接試験を行いますので、応募者本人が持参してください。第一次試験は試験申込書受付時および9月17日日曜日に実施します。試験案内は7月1日土曜日から市ホームページでダウンロードでき、7月3日月曜日から職員課でも配布します。詳細などお問い合わせは職員課へご連絡ください。たくさんのご応募をお待ちしています。7月13日に子ども図書館が開館20周年を迎えます。20周年を記念してさまざまなイベントが開催されます。ぜひお越しください。開館20周年を記念して、子ども図書館で東京子ども図書館理事長の張替恵子氏による講演会、本・子ども・図書館戦後の果実を次世代につなぐためにを開催します。日時は7月22日土曜日14時から15時30分で、定員は80人です。参加希望の方は子ども図書館へお申し込みください。また子ども図書館祭りとして様々なイベントを開催しています。7月23日から順次読み聞かせや工作などご覧のイベントも開催されます。どのイベントも参加自由で費用はかかりませんので、お時間が空いた際やお近くにお越しの際はぜひご参加ください。ご不明点などのお問い合わせは子ども図書館へお願いします。7月15日土曜日から市民プールがオープンします。お気軽にお越しください。利用時間は9時30分から12時、13時から15時30分、16時から18時30分の3部制で、利用料金は一般150円、小中学生100円で、幼児は無料です。プールは50メートルの一般用プールが7コース、幼児用のスライダー付きプールがあります。持ち込みできるものは、浮き輪、ビート板、ゴーグル、ビーチボールなど、長さが2メートルを超えないものです。更衣室は1回50円のコインロッカーですので、50円硬貨をご用意ください。小学4年生以下の児童・幼児は、18歳以上の付き添いが必要で、付き添い1人につき、児童・幼児2人まで利用できます。また、おむつが取れていない乳幼児の入水はできません。ご不明点などのお問い合わせは、7月15日から飯能市民プールへお願いします。飯能市役所インフォメーションをお送りしました。